最高の花火、そして最高の夏の終わりをこの大自然の中に突き出てます皆さん。いよいよこの瞬間ラストの曲となります。全員冬のないように思いっきり心を楽しんでこの最高の景色を思いっきり皆さん目に焼き付けていきましょう。皆さん、3年分の夏は取り戻せたんですか？家族、友達、恋人とここで過ごしたこの大自然をもっともっといいしていきましょう。さあ皆さん、次は未来に明るい光を通していきましょう。携帯のライト、もしくはさっきのライトニングを空高く突き上げてください。みんなの未来に明るい光が届き合って光を通していきましょう。エッセンスの神戸、皆さん最高の思い出作りましたが、家族、友達、恋人を過ごしたこの最高の夏の思い出の上にラストスパート